こんにちは。ハイドロセットインフォに寄ってきてありがとうございます。このチュートリアルでは、Samsung S25 プラスでサークルとサーチを無効化、または有効化する方法をお見せします。では始めましょう。ご覧の通り、現在はCを押し続けると。例えば、何かを過音で検索することができます。見ている通り、現在の必死も見つけました。この機能を無効にするには設定に行くだけです。少しスクロールしてディスプレイが見えるまで進みます。ここでもスクロールしてナビゲーションバーが見えるまで進みます。そしてここで、サークルとサーチを無償化または有効化するだけです。このビデオが役に立ったと思ったらいいね、フォイット、チャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。